先生行くよ。あいで。はい、これね。よしよし、出した。お肉ちゃんだね。いい子いい子。欲しい？何が欲しい？お手は？お手。はい。おちょいちだね。まだよ。座って。はい、座って。はい、座れ。はい。持ってきた。よし。はい、座って。お利口ちゃんね。お手。はい。待てよ。よし。